成人の皆さん、おめでとうございます。まあ、まさに皆さん青春真っ盛り、人生これから大きく大きく羽ばたける、最高のチャンスだと思います。いや、僕は二十歳の頃はですね、ちょうど、北海道で、できたらスキーでオリンピック行ってみたいとそう思ってましたし、ちょうどその僕が二十歳の年にヒラリー天治、人類で初めてエベレストに登ったと、俺もいつかエベレストに登ってみたいとそう思ってました。夢を諦めず夢に向かって頑張ってください。成人おめでとうございます。